にあの直前の岡さんの素敵な笑顔を見てですね、それからまた斉藤さんがワクワクしていますという言葉をおっしゃいました。選挙ってやっぱりワクワクするものなんじゃないですかね。選挙っていうのは本当は楽しいものであるはずですよね。この前オーストラリアの方とお話しする機会があったんですけど、オーストラリア投票義務付けられてますよね。日本の場合は権利だからちょっと義務付けはというような議論もありますけれども、オーストラリア義務付けられて、でもお祭りですからっていうんですね。バーベキューとかあるし、すごいなと思いまして、バーベキューがあって踊りがあって、だから義務付けでも別にというような、このお話を聞いた時にですね、憲法学だと選挙権の法的性格とかですね、そういうようなことで、言ってみればつまらない話をしているんですが、あ、こぼれ落ちている部分ってこれだな、改めて思ったんです。選挙ってやっぱり楽しいんです。つまり自分が参加していくことで、一人前の人間、一人前の市民として認められないと市民権というのはそもそもないわけですし、ここの部分が落ちているんだな。先ほど来話題に上っている公職選挙法、これが本当に決体な法律でございまして、最初の竹内先生のご紹介、公職選挙法の話を聞きながら頭がクラクラするという方がほとんどだったのではないかと思いますけれども、1925年の普通選挙法が施行された時の構造が中心にあるものですから、一言で言うならば国民はバカだと思っている法律であります。国民が2人以上集まると抗議するんじゃないかと、こういうような考えに基づいて事前に選挙運動するとか、個別訪問するとか、文書の配布などについてさまざまな規制を設けているんですね。デカラス選挙というようなことを言いますけれども、ここから変えていかないとダメですよね。選挙が楽しいというふうに言えるためには、自分たちで作っていけるというためにはですね、あれしちゃいけない、これしちゃいけない、これやったら捕まっちゃうのというようなことを考えていたとできないはずである。今やっぱり原点に戻るということも改めて思っています。実は私は昨日もある集会で話をしてきたんですけれども、ここではですね、鉄道鉄尾、非常に暗い話をしておりまして、今憲法改正についてけの字といいますか、かの字といいますか、でも出ていないけれども、実は日本語憲法改正草案、恐ろしいものであると、これは非常に恐ろしいものであるということを1時間半ずっとしゃべっていました。最後の質疑応答の時に、でもこの前の国会前のシールズはというような参加者からのお話を受けて、そうなんです、これは今から作っていくんですか、新しい積極的に建設的なことでようやく終えることができたんですが、私はもともと気持ちの暗い人間でございますので、ついついその暗いところに目が行きがちなんですが、憲法改正についての議論っていうのはもっともっと危機感を抱かなくちゃいけないんだと思います。この選挙終わったら絶対また出てくるっていうのは、これは火を見るよりも明らかであると、日本国憲法改正草案を何度も我々お示ししていますということを言われているわけで、お示しされているものをちゃんと勉強しているだろうかというと、まだなんじゃないかと思うんですね。この憲法草案、立憲主義なのかというと、多くの憲法学者が違うと言うと思います。立憲主義というようなこととは、もう正当な立憲主義に基づくものとは言えない。なぜならば、立憲主義というのはいろんな意味がある言葉ですけれども、コアにある考え方は権力抑制されなくちゃいけないというものですが、抑制されたくないですね。現政権、先ほど池谷先生がおっしゃったようにですね、全く権力として自らを想定しようとしている、縛られたくないという現政権を示しているように、そこにおいて権力というのは縛られなくちゃいけないということを示していない。そういう憲法
改正法案が示されている中でのやっぱり選挙だということは強調していきたいです。私は憲法研究者でございますので、そういう恐ろしいといいますか、自由とか個人とか平等、こういった私たちが大事にしてきている概念そのものがひっくり返っていく、だんだんとじわじわとひっくり返されていくかもしれない中でのこの7月であると、そういう意味では後ろがないかもしれない、ちょっと絶望的な気持ちになってきつつもまたあるんですけれども、そういう中での選挙であるということを強調いたしたいと思います。絶望というところからですね、これも昨日もつらつらと言っていたところなんですけれども、何が私が一番気持ち悪いなと思っているかというと、何かこう今自由じゃないと思わない人がそれなりに多くなっているんじゃないかというかね、その制約を織り込み済みのものがつまり私の人生なんだとどこかで諦めつつあるような雰囲気があるようにも思う。そういうようなその制約を内包しているような自由がこれ以上広まらないことをなんとかしなくちゃいけないんじゃないか、集団的自衛権行使容認ということを政府は13条使ったんですね。憲法13条というを使いました。これ何を言ってるのかというと、個人は個人として尊重される、生命とか自由とか幸福追求に対する国民の権利というのは最大限の尊重を受けるということを謳っています。それのために集団的自衛権を行使容認したその一方でですね、これが片方にある一方で、じゃあ派遣される自衛隊員はどうかというと法的な身分が不安定なんですよね。それって個人として尊重しているんだろうか。で今先ほど来いろいろな方のスピーチの中でも出てきましたけれども、今私たちの自由、個人として尊厳を受けるような自由を享受しよる生活なのか、こういった時に実はもうすでに空転していることを受け入れつつある部分もあるのではなかろうか、これについてぜひ訴えていかなくてはいけないし、13条とか自由、個人が空転してしまうようなことでは決してあってはいけない。きれいな言葉に騙されないということ、諦めないということ、これも中野先生が強調されたところですけれども、諦めない、分断されない、3分の2、これを阻止するというようなこと、広渡先生おっしゃったように、追い込まれているというような実感を持ちつつも、選挙は楽しいという、この原点に立ち戻ってですね、楽しいからやろうよというように、一人でもここに参加してくれるように、頑張っていきましょう。ありがとうございました。